ょうか。いくらだ？40、40、80、100ぐらいかな。これが20って言ってたから。20。Thank you. Puri, puri ya. Puri. Okay. 動作。これが動作やって。動作。初めて食べる。Chutney. Chutney. Chutney, chutney. ちょっと。ジャッキー。 Thank you. Thank you. Tomato chutney, coconut chutney. ココナッツ。ココナッツと。これをじゃあちぎって食べるのかな。ね、こうやってするって言って手で食べるんだ。た。そうだ。わわーい。すごい。すごいね。すごい。ブリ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 。パパうまいよ。なんか酸味が効いてて美味しいね。ココナッツ。うん。ココナッツもね結構酸味があって。あ、Thank you. Thank you. 一個ボルピーコットンキャンディー味のアイスです。うん。周りのチョコがパリパリ。アイス自体は結構甘めかも。でも美味しい。安い。これミルクが。Mixer. あ、ミックス。Sugar. Last. あ、Mixing. ミックス、ラスト。あオッケー。わはは。いただきます。チャイ。あ、これ。これ。すごいね。香りが強いミルクティーって感じで、甘さも上の方だからか結構控えめというか、多分下に溜まってるんだと思なるほど。う。すげえうまい。紅茶家電めっちゃコピーしたみたいな。 Mixing mana? Mixing. ミキシング？あ、 Mixing. おお。なるほど。全然違いました。சாப்பிட்டு முடியணும். では改めて甘くなった。すごい。美味しいね。ビデオ。バイ。バイ。Thank you. あ、いいとこやった。めっちゃいいとこやった。あ。ジャパン。
No? Cleaning. Ah. 何 No, toilet paper. A tissue. Paper, this paper. One there. Ah. What this? 寒さじゃない。どうすか。アイ乗ろうとしてくるっていう。まあ安いからいいけど。自立もだねこれは。でもそうだね。まあちょっと1回目初回ということで割と綺麗な。何書いてるかわかりません。よいしょ。ここに来たらいいのかな。はい。どうぞありがとう。マジで何かは分からん。ありがとう。ここは多分大丈夫。大丈夫な水。綺麗だし。お腹壊すときは一緒さ。いや今日の移動で壊したら終わるな。終わるね。何なのかは全然わかりません。これはなんかケーキ。これなんだろうな。甘いのかな。まあ甘くはありそうめちゃめちゃ。ステーキみたいなやつとよくわからない丸いやつ。
クラブなんちゃらって言ってましたね。じゃあいただきます。あったかい。温めてくれたんかな。ケーキなんかいろいろ入ってる。こんな感じ。なんだろう。ハンバーグみたいな。あ、ケーキじゃない。しょっぱい。美味しい。まさかのめっちゃスパイスな香り。カレーですね。なんだこれ。なんか芋？うん、豆？豆かな。豆潰してスパイスと調味料系のやつ混ぜて最後にナッツ入れたみたいな。なんかコロッケの具みたいな感確かにこれパン粉つけてあげたらコロッケじ。いや、めっちゃ美味しいこれ。いい意味です。こちらでうん。全然甘くなかった。続けてこれいただきます。匂いしないな。美味しい。何？甘い。甘いけどなんかね一瞬で甘さ引く感じ。甘いで食感はホロホロ。甘っ。甘い。何味かと言われたらシロップの味。そうだね。あれか、やっぱクラブジャムみたいなうん。つけてある系かな。シロップの味しかしない。確かに。これ小麦粉なのかな。キンリーソーダ。無糖だ。ぶどう？嬉しい。やったー。めっちゃうまい。うまっ。最高。よかったこれ2つ頼まなくて。1個ずつとかって思ってたけど、1個できるし。このコロッケみたいなやつはめちゃくちゃ美味しい。美味しいね。確かにみんな裸足だね。こんな裸足なの？あちあちあち。おでっけ。おお。すごい。中身さんか。大きいな。
お子様もいますね。すごい。あ、オッケー。あ、オッケー、Thank you。氷ちょっと入れてくれた。あ、本当？ココナッツかな。結構ね、甘いかも。リンゴってよりココナッツ。